人気寿司チェーン店の店長として働く一致のもとにある日、本社のお偉いさんの息子が入社することになった。新人は女性スタッフを口説きまくり、お客さんに横柄な態度を取るなどやりたい放題。度重なるトラブルに一致のストレスはもう限界寸前だった。しかしとある夏の日、新人には天罰が下ることになるのだった。うちの店に来たコネ新人がとんでもない奴だったので、ちょっと聞いてほしいんだ。俺は32歳で、某有名寿司チェーン店の店長をしている。結婚してて、最近子供が生まれたばかりだ。寿司チェーンの店長？いいな、寿司食べ放題せんか。回転寿司チェーンって、色々あるけどどれだろ？各社のしのぎを削ってるから、大変そうだな。超大手ではないが、地元では有名なチェーン店だ。チェーン店とはいえ、ネタはいつも新鮮で口コミ評価も高い。なんたってうちの店は東京の某有名市場に、毎朝買い付けに行っているからな。うちの会社は各店舗が独自に仕入れに行くのが特徴なんだ。だから値段もちょっと高めで、完全なファミリー層向けの回転寿司ではない。ちょっと高級な回転寿司って感じだ。本社にいる上の人たちや一緒に店舗で働く同僚とは仲良くやっていて、大きなトラブルもなく日々仕事に勤しんでいた。そんなある日、うちの店に新入社員がやってきたんだ。この新人は本社のお偉いさんの息子で、いわゆるコネ入社。ゆくゆくは本社で働くのだろうが、まずは現場である店舗で経験を積むことになったらしい。20代で茶髪のちょっとやんちゃそうな見た目。高級腕時計をつけ高級車を乗り回しており、いかにもお坊ちゃまという感じだった。コネ入社だから、あだ名はコネオにしとくわ。このコネオに店舗配属初日の挨拶から俺たちは度肝を抜かれてしまった。俺の親父は本社の役員なんで、皆さん気をつけてくださいね。なんかあったらすぐに親父に報告しますんで。イケシャーシャーとそんなことを言ってきたのだ。そして今まで仲良くやっていたうちの店はこのコネオのせいで、この後引っかき回されていくことに。コネオくん、じゃあ最初は簡単なことからやってもらおうかな。今日はお皿洗いをお願いするよ。俺は店長としてこう指示を出したんだが、いきなり拒否された。皿洗いとかバイトのすることだよね。俺はゆくゆくは本社で働くんだから、もっと勉強になりそうなことやらせてくれよ。店長の俺に対してタメ口でそう言ってくる。いやでも社員でもバイトでもやる仕事だしさ。それに、皿洗いも大事だよ。なだめるようにそう言ったけど、絶対やんねえから。ガンとして皿洗いを拒否するコネを。さすがにずっとこのやりとりを続けるわけにはいかなかったので、俺は仕方なく折れた。そして接客をやらせてみたのだが、これがまあひどかったんだ。お客さんによって態度が全く違うのだ。可愛い女性が来た時などはテンションが上がってしまって大変だった。お客さん可愛いからこれサービスね。いいんですか？嬉しい。などと言って、勝手に高級なネタをサービスで渡したりする。そして、お会計お願いします。今日はタダでいいよ。うちの店、可愛い子はタダになるシステムなんだよね。お会計の段になれば、勝手なシステムを捏造してタダにしてしまう。本当にいいんですか？結構食べたから、2万円くらい言ってると思ったんですけど。いいの、その代わりに連絡先教えてよ。などと言ってナンパまでする始末だった。反対に男性客やご高齢の方に対しては、まるっきり逆で。おい、じいさん、大トロみたいな油っぽいもの食べたら体に悪いぞ。俺が食ってやるよ。そんなことを言ってお客さんの寿司をつまみ食いしたりするんだよ。こういった苦情は本社へ届き、店長である俺が後でこっぴどく怒られる。俺は奴のそんな行動を見つけるたびに注意してはいたんだけど、あいつはなんで怒られているのかわからないという顔をしていたよ。そしてコネオの問題点はまだあった。さらにひどいのは勤怠で、帰国はもちろん突然の休みも多かったんだ。おばが亡くなったので今日は休みます。と言って休んだ翌週に、今度はおじさんが亡くなって休みになったりする。このペースで休んでいると、そのうち親戚全員いなくなるんじゃないかと心配していたよ。こうも勤怠が不安定だとコネオをシフトの人数として計算するのは不可能だった。だからコネオは常にみそっかす状態。いたらいたで問題ばかり起こすので、コネオが休みの日の方が仕事がよく回っていたくらいだ。なんかひどいな、コネオ。本社のお偉いさんの息子、立ち位置が絶妙すぎる。裏方やらすしかねえよな。接客は仕事の花形だ。とか言って裏方はやりたがらないんだよ。裏の仕事頼んでもすぐホール出てきちゃったりしてさ。自分の持ち場を離れるのも困った行動の一つだったわ。あと、コネオは女性に関する問題も多かったんだ。
仕事中にアルバイトの女性を口説いてる姿も、何度も見かけたことがある。あの子ね息子。マジでうざいんだけど。女だったら誰でもいいみたいね。見境なく口説いてるんだもん。あいつ絶対彼女できたことないわよね。そんなことを女性スタッフはいつも愚痴っていた。そんなある時、コネオが同僚の女性社員と話してる内容が聞こえてきたことがあった。彼女は A さんという20代の女性社員で、うちのマドンナ的な存在だ。A さんはハキハキとした性格で、仕事もできるので俺としては助かっていた。そんな A さんにコネオが絡んでいたのだ。なあ、新しく車買ったんだけど、今度の日曜日、よかったらドライブ行かない？イタリア製の超高級車なんだぜ。いえ、結構です。いやいやデートとかじゃないから、だから A さんに別に彼氏がいても大丈夫でしょ。やましい気持ちなんかないからさ。そんなことを言うが、下心が丸見えだった。申し訳ないですが、お断りします。さすが A さん。潔く、きっぱりと断ったんだが、その言葉を聞いたコネオが激高したんだ。なんだよ。お高く泊まりやがって。ノリ悪いなぁ、つまんねえの。そう怒鳴って子供のようにふてくされて去っていった。そしてその数週間後、A さんから話があると言われた。店長、ちょっと相談があるんです。相談？どうしたの？ A さんは最近休みが多くて俺もちょっと心配していた。事務室で話を聞くと、それは衝撃的な内容だった。なんと、コネオはその後も何度もしつこく誘ってきたのだそうだ。あまりにしつこく連絡先を聞かれたのでしぶしぶ交換したそうなのだが、それから毎日メッセージを送ってくるという。あまりのメッセージの多さにスルーしていると、翌日店でものすごい勢いで怒られるそうだ。俺のメッセージを既読スルーとはいい度胸だな。本部に連絡してやるからな。などと権力を武器にこんなことを言ってくるらしい。私、精神的にちょっと参ってしまって、それで最近休みが多くなってしまってるんです。そういう A さんの顔色はかなり悪かった。このままではメンタルがやられてしまうのも時間の問題だろう。大事な部下がここまでされてはさすがに黙っているわけにはいかない。俺はコネオに A さんの件を問い詰めた。しかし俺が A さんから聞いた話をすると、コネオはそれを全否定してきたんだ。なんだよ、それ。全く逆だよ。あの女の方から誘ってきたんだよ。A さんの方から？ああ、俺には彼女がいるっていうのに困っちゃうよ。そう笑いながら言ってくる。コネオが嘘をついているのは明らかだった。もちろん俺は、そうですか。と食い下がるわけにはいかない。A さんは俺の元で何年も働いてきた優秀なスタッフだ。彼女が嘘をつくなんて思えないんだが。ああそうだよな。入ったばかりの新人よりお気に入りの部下の言い分を信じたいよな。いや、そういうことでは。あ、わかった。あんたあの女に気があるんじゃねえの？だから俺が仲良くしてんのが羨ましいんだろ。そんな信じられないことを言ってきたコネオ。結局、話し合いは平行線をたどり、俺は何もできずじまいだった。やがて、A さんは店に来なくなり、その後本社から異動の連絡が入った。俺は悔しくてしょうがなかったが、どうにもできなかった。A さんに対して何もできない自分に腹が立った。しかし A さんが異動になった後、コネオはニヤニヤしながらこんなことを言っていたのだ。役立たずの女が勝手にどっかに行ってくれて助かったよ。首にする手間が省けたってもんだ。俺の腹渡は煮えくり返っていたが、どうすることもできなかった。そしてコネオの言動は、日を追うごとにエスカレートしていきもうやりたい放題だった。A さん以外にも異動や辞めるスタッフが徐々に多くなっていく。そしてついに我慢の限界を迎えた俺は本部に報告することにしたんだ。コネオ、なんとかしてもらえませんか？このままじゃうちの店がダメになってしまいますよ。そうは言ってもね店舗での研修は必須だからさ。たった1年だし、なんとかうまくこなしてよ。などと言われ、本部も頼りにならなかったんだ。普通なら一発でクビになるようなことばかりだな。一致は注意しなかったんか？こういうふざけた輩にはガツンと言ってやった方がいいぞ。コネオに下手に注意をすると、本社に何を言われるかわからないという怖さもあって、俺も含めて誰も何も言えなかったんだ。俺は最近一軒家を買ったばかりで、30年ローンがまだまだ残っている。首なんて怖すぎるだろ？我ながら情けないが、なんとかうまくやり過ごして本社に帰っていくのを待つほかなかったんだ。問題行動ばかりのお偉いさんの息子、コネオに振り回される一致と同僚たち。期限付きの店舗研修のためなんとか我慢をするが、どうやら全員限界を迎えそうだ。しかし、
この後コネオの身に何かが起きるようで。そんなある日、コネオが仕入れを覚えたいと俺に言ってきた。仕入れをやってみたいんだ。店長教えてくれよ。こいつは変なところで向上心を発揮するので、立ちが悪いのだ。しかし、考えれば仕入れに行ってもらえれば、コネオが店にいる時間も減る。店にいて余計なトラブルを起こすよりは、外に出ていてもらった方がいいかもしれない。そう思って約1ヶ月間、一緒に仕入れに行って、しっかり仕事を教えた。競りに参加しないといけないのだが、だいたい予算も決まっており、いつも同じパターンなので、覚えれば特に難しいことはないのだ。もう大丈夫だよ、店長。明日からは俺一人で仕入れに行ってくるから。コネオは自信満々にそう言い、俺ももう一人で大丈夫だと判断したため、翌日から仕入れは彼に任せることにした。しかしなぜかコネオが仕入れ担当の時は、なぜか微妙なネタの時が多かった。あの人が仕入れの時は、いつも味と鮮度がいまいちなネタなんだよな。と板前さんも首をかしげていたよ。市場で買えば、多少の差こそあれどそこまでの違いは出ない。ほら店長、大間の本マグロ買ってきたぜ。多少値は張ったけど、ブランド物だからしょうがないよな。そう言って高級なブランドマグロを買ってくるが、食べてみるとどうにも味が微妙。だから俺たちはいつも不思議に思っていたのだ。そしてコネオがうちの店に来てから半年ほど経ったある夏の日。その日は、数年に一度あるかないかの超大型台風が直撃すると予想されていた。それに伴い、市場は休業。うちの店舗も前日から臨時休業を決めていて、まだ風が弱い午前中に本部のお偉いさんたちが視察にやってきていたんだ。結構古い店だったから今後の改修とかの相談にな。もちろんこのことはコネオにもメールで伝えていて、奴も午前中に店舗に来ることになっていた。しかし、コネオくんは来ないのか？遅いですね。ちょっと連絡してみます。時間になっても出勤してこないコネオ。俺は本部の人に促されて電話をした。すると、何度も電話かけてきやがって。俺は今市場で1億のマグロ競売中だ。邪魔するな。なんとコネオは電話に出るなりそう怒鳴ってきたんだ。しかも市場にいるという。は？お前、今どこにいるんだよ？市場にいるのか？そんなの決まってるだろ。市場に買い付けに来てるんじゃねえか。もう少しで店に帰るから待っとけよ。俺はコネオが何を言っているのかわからなかったので、聞き返す。今日は台風で市場も休みだぞ。え？休み？お前どこにいるんだよ。さっきまで騒がしかったコネオは、急に静かになった。そして言い訳を考えているのか、ああ、とか、とか言葉にならない音を発している。すると携帯から漏れたコネオの怒鳴り声を聞いた本部の人が俺の手からスマホを奪い取った。お前はどこで何をしてるんだ？ドスの効いた叫び声に驚く俺。電話の向こうでは、その声はもしかして、親父。コネオが盛大にひよっている。そう、店舗視察に来ていた本部の人はコネオの父親だったのだ。なんで親父が一致さんと一緒にいるんだよ。慌てまくっているコネオ。店舗視察だ。それよりどういうことか、今すぐ店に戻って説明しろ。はい。その後、コネオが慌てて店に戻ってきた。そして開口一番。俺、今日が休みって、知らなくて。だからいつも買い付けに行っている市場とは違う遠いところに。苦しい言い訳を始めたんだ。どうやら昨日俺が送った臨時休業のメールを見ていなかったらしい。しかし他の市場に仕入れに行くなんておかしすぎる。俺と父親が問い詰めるとコネオはすぐに仕事をサボって彼女の家にいたと白状した。お前、いつもそんなことをしているのか？親父、ごめん。実は今までも市場直行の時はサボって、彼女の家に行ったり、遊びに行っていたらしい。じゃあどこでネタを買ってたんだよ。俺がそう聞くとコネオは近くの鮮魚店で適当に魚を買っていたそうだ。コネオが買い付けの時は、道理でネタが悪いはずだ。俺は愕然としてしまい、何も言葉が出てこなくなった。コネオ、お前、こんなことしてどう責任取るつもりだ？親父ごめん、本当にごめんなさい。コネオは真っ青な顔になり、俺たちに土下座を始める。お前の処分は追って連絡する。とっととここから出ていけ。父親がそう怒鳴ると、コネオは泣きながら店を出て行った。そして父親は俺に対して、頭を下げた。一致くん、今まで悪かった。息子がいろいろ迷惑かけてしまい、すまなかった。こうしてコネオに振り回された日々は突然終わりを告げた。その後、父親は本部へ戻りコネオの処遇について役員で検討したそうだ。
その結果、コネオは別の店に異動になった。鬼教官、というあだ名の厳しい店長がいる店舗だ。新人教育には定評のある人だったので、この店舗で一からやり直させるということだった。しかしその後、コネオはたった3日で値を上げて、店に行かなくなってしまったらしい。結局、解雇同然で会社を辞めてしまったそうだ。一致の完全勝利だな。おめ。コネオはざまあだな。この後コネオがどうなったか気になるな。その後なんだけど、誰もあいつと仲良くなかったのと、俺も別に連絡しようとか思わないのもあって何をしているのか全くわからないんだ。父親であるお偉いさんに直接聞くのもどうかと思うしな。あ、でも一回だけ駅前でコネオを偶然目撃したことがあったかな。ボロボロのスーツ着て髪と髭もボサボサで、最初コネオだとは気づかなかったよ。先輩社員らしき人に厳しい顔で何か言われながら一緒に歩いていたから、どこかの会社で働いてはいるんだろうけど、うまくいっているのかは不明だ。そしてうちの店舗なんだけど、1ヶ月の改装工事を終えて先日新装開店したんだ。かなり老朽化していたり、内装も1世代前な感じだったからな。この機会に心機一転したってわけだ。改装工事中は常連さんたちが離れていかないか心配だったけど、全くの杞憂に終わったよ。綺麗になってもっと通いたくなった。と言ってくれたり、新しいお客さんを連れてきてくれたり、うちの店はますます大繁盛している。つい先月は、チェーン店内で売上ナンバー1店舗になり、本社で表彰されたほどだ。おかげさまで売上は右肩上がりで、給料も上げてもらったよ。今は子供のために貯蓄に回している。この前は仕事が忙しくなかなか家族サービスもできていなかったので、そのお詫びとして家族3人で温泉旅行に出かけた。家族でゆっくり旅行するなんて何年ぶりかしらね。妻はそう言って笑ってくれたよ。久しぶりに家族水入らずでゆっくりリラックスできていい旅行になった。そういえば、コネオのせいで異動になってしまった A さんだが、今はまたうちの店舗で働いているんだ。コネオがいなくなったのを聞きつけた A さんがうちの店舗に戻りたいと言ってくれたそうだ。店長、私、やっぱりここの店舗が好きです。他のお店で働かせてもらって、改めてそう思いました。なので戻れてとても嬉しいです。今後ともどうぞよろしくお願いします。戻ってきた初日、A さんはそう言って挨拶をしてくれた。いや、頭を下げなければいけないのは俺の方だよ。以前は力になれなくて、本当に申し訳なかった。いえ、店長はコネオさんに注意してくれてましたし、あの時はもう仕方なかったと思ってます。申し訳ない気持ちだった俺を A さんは許してくれた。こうしてうちの店はコネオが来る前の働きやすい環境に戻ることができたのだ。だが俺は知っている。A さんは自宅が近いからうちの店に戻りたいと言ってきたのだと。どんなオチやねん。A さんさすがしっかりしてる。何にしてもオツでした。これからも頑張れよ。皆さんの周りにもコネオのような同僚はいないだろうか？父親の権力を自分のもののように使い、自分勝手に振る舞うコネオのせいで随分な大騒動に巻き込まれてしまった一致だが、なんとかハッピーエンドになったようだ。改装も無事に完了し、仲のいい仕事仲間といいお客さんに囲まれて、これからも繁盛してもらいたいものだ。今回の話について、ぜひ皆さんの意見もコメント欄でお聞かせください。動画が面白かったら高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。